の君はどっちなのかな。五条悟、呪術高専で1年を担当してる。君、死刑ね。死刑は死刑でも執行猶予がついた。今すぐ死ぬか。全ての宿儺を見つけ出し。大丈夫、僕最強だから。食べるんだ。生徒の前なんでね、カッコつけさせてもらうよ。ジムが7、そろそろかな。それで済んでるのが奇跡だよ。何したんですか。傘の際。もちろん。悪いな。さて、2本目。10分の1か。確定でいいのかな。いいね、君みたいのは嫌いじゃない。アリー先生、たまに出てくんだ。愉快な体になったね。押してやる。宿儺に狙われるなんて光栄だね。腕が4本、顔が2つある仮想の鬼神。勝つさ。気のことは分からんけど。でも別にユージが戦う必要なくない。探すということに関してこれほど面倒なものもない。でも今は君がいる。まっ、一緒。それより明日はお出かけだよ。そりゃ僕が勝手にカスタム頼んだんだもん。おーい、こっちこっち。やばー、あの目隠しどうなってるの。行くでしょう、東京観光。東京、東京、東京。TDL、TDL、バカ、TDL は千葉だろ。おめえ知らねえのかい、地図見ろ。それでは行き先を発表します。うるさっきー、もう本気ですらね。地方民を持って遊びやがって。君たちがどこまでできるか知りたい。ま、実地試験みたいなもんだね。のコントロールは一朝一夕じゃいかないから、宿儺は出しちゃダメだよ。ユージはさ、行かれてんだよね。呪いは人の心から生まれる。子供は送り届けたよ。今度こそ飯行こうか。任せなさい。めぐみは？あ？あれ？どったの？シグロ。別に出番がなくて拗ねてんの。寿司か、銀座のいつものとこでいっか。ザギン。僕のフェイバリットは寿司棒だが、初めてなら立派寿司だろうね。先生分かってんじゃん。特急を利用して体よく彼を始末したってとこだろう。派遣が決まった時点では本当に特急になるとは。犯人探しも面倒だ。いっそのこと上の連中全員殺してしまおうか。しっかり役立てろよ。役立てるよ。わけで自分の任務を生徒に投げることもある。愛の無知。それはサボりたいだけでは。みんな理事長、うるさい。お帰り。また狙われる前に有事に最低限の力をつける時間が欲しい。ショコ、悪いが記録上有事は死んだままにしてくれ。交流会までには復学させる。なぜ？簡単な理由さ。そして呪術に関する最低限の知識だね。ふんふん、お目が高い。ではまずあちらの缶ジュースをご覧ください。簡単な式神とか結界術は別として、基本的に術式は生まれながら体に刻まれているものだ。今は使えないだけ。そのうち君の体には。じゃあやってごらん。ここに打ち込んで。どうせできないから。こもってなかったね、呪力。あ、僕は用事あるので、その調子で頑張ってね。そうか。嘘のスケジュールを伝えてあるからね。イジチを脅して。虎杖悠仁のことだ。保守派一党のあんたも一枚噛んでんだろ。ご自由に。こっちも長話する気はないよ。昨晩、勘違いすんなよ。僕にとっては街でアンケート取られたくらいのハプニングさ。敵さんだけじゃない。はかりに乙骨。そっちの東堂。
あんたらがしょうもない地位や伝統のためにせき止めていた力の波がもうどうしようもなく大きくなって押し寄せてんだよ。牙を剥くのが僕だけだと思ってんなら痛い目見るよ、おじいちゃん。おお、怖っ。ああ、夜間学長は2時間くらいで来るよ。じゃねー。有事の瞬発力に呪力が追いついてない。呪力をとどめる技術も未熟だから奇跡に残りがち。それが逆に変則的な呪力の流れを作ってる。なかなか狙ってできることじゃない。これは大きな武器になる。なあ、ナミ、お出かけしよう。いえ、遠慮します。いや、マジで大事な話があるんだって。それは大変だ。まだ何も言ってないよ。式神使いは術師本人を叩きな。もう俺は。この肉団子うまいね。おう、そすげえ簡単にできんだよ。なあのみ、なんか面白い話して。よし、わかった。じゃあ廃棄のおにぎりでキャッチボールしながら政教分離について語ろうぜ。動画上げて炎上しようぜ。五条悟の大好きなところで山手線ゲーム全部。その調子で頼みますよ。揉めってそういう意味じゃなかったんだけどな。不要な責任を感じるでしょう。いやいや、皆さんお揃いで。私出張で海外に行ってましてね、これからお土産を配りたいと思います。唐突だな。このみんなにはこちら。ハイテンションな大人って不気味ね。個人の板取雄二くんです。お、学願寺学長。びっくりして死んじゃったらどうしよう。光線に呪詛師、あるいは呪霊と通じているやつ。ありえない、呪詛師ならまだしも呪霊と。そういうレベルのが最近ゴロゴロ出てきてんだよね。京都側の調査を歌姫に頼みたい。ないない、歌姫弱いし、そんな度胸もないでしょ。はい、激励のお言葉をいただきます。はっ、素直に。じゃねー。ダストラ呪術師の七海健人くんです。その言い方やめてください。出戻った理由なんてそんなもんです。暗いね。手のひら返して認めてやりゃいいのにさ。どうかな、ぶっちゃけメイさんってどっち側？何を企んでるか知らないけど。おっと、それは僕たちが決めることじゃないでしょう。あ、いろいろあったし、人も死んでるけど、どうする？続ける？学長と学生の保護。ほら、おじいちゃん、散歩の時間ですよ。昼ご飯はさっき食べたでしょ。ないな。なんだこの違和感。ちょっと、なるほど。五条悟の侵入を拒む代わりに、その他全てのものが出入り可能な結界だ。よほど腕が立つ呪詛師がいる。しかもこちらの情報をある程度把握してるね。あ、格段に上がっている。となると優先すべきは お前だな。死なせちゃダメだよ。ほら、手当てして。よっ。歌姫のところにいた奴の気配が消えた。逃げの算段はついてるわけか。
あれも逃げがうまい。ユージのところまで距離があるな。仕方ない、少し乱暴しようか。術式順転青、術式反転赤。挙式紫。ってわけにはいかないか。イエリさんからの報告待ちですが、以前七海さんが遭遇した呪霊の仕業でほぼ間違いないかと。チッ。性別不詳のおかっぱ坊主のガキンチョ、心当たりは？なーし、適当こいてるだけじゃない？自白に強い術師いないの？なんかしっくりこないんだよな。特級相当かっこ撃破。今年の1年は豊作だね。僕の指導者としての腕がいいのかな。引き続き声かけよろしく。内通者が学生ってのは考えたくないね。めんどくせえ。バカ、シンプルにバカ。ストライクバッターアウト。チェン。はい、また僕の勝ち。僕に稽古頼むなんて。ユージに追い越されて焦った。あとは意識の問題だと思うよ。めぐみ、自分がアウトになっても野原の類を進めたかった？それはご立派。死ぬ時は一人だよ。少し未来の強くなった自分を想像できない。君のお父さんさ、善院っていういいとこの呪術師の家系なんだけど、めぐみくんはさ、君のお父さんが善院家に対して取っておいた最高のカードだったんだよ。俺は善院家とやらに売られたらしい。ああ、ムカつくよ。あんたのそのデリカシーのなさが特に。しかもそのムカつく男が善院家の剣を帳消しにして、俺たち二人の交戦からの金銭的援助を通してくれた。気安く触らないでもらえるかしらん？泥棒猫ちゃんたち！めぐみちゃんはこれから私と一緒にバイオリンのお稽古なのよ。帰るわよ、めぐみちゃん。今日こそキラキラ星をマスターしてもらうわん。説明。なんだっけ。ああ、庭ね。ああ、そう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 。